築地場外市場インフォメーション。皆さんご機嫌いかがですか。中央 FM ナビゲーターの南谷麻子です。このコーナーでは中央区にある築地場外市場の情報をお伝えしていきます。では早速こちらの情報から。賞金総額500万円お年玉セール開催中。年末のお買い物といえば築地、そんな方も多いのではないでしょうか。何を隠そう、私もその一人です。すごく混み合ってるんですけれど、その賑やかな感じを味わいたくてついつい足が向いちゃいます。そしてこの時期、築地場外市場で恒例のセールといえばお年玉プレゼントセール。今年は賞金総額、当選本数ともに大幅アップになったみたいです。詳しくは築地食のまちづくり協議会の方に教えていただきましょう。それではお願いします。はいはい、築地場外市場鳩屋のり店の宇賀井と申します。よろしくお願いいたします。今年もやってまいりました、年末商戦。そして年末の築地といえばお年玉プレゼントセールでございます。今年も1年間の感謝を込めて、お客様にドドンと還元しようとお年玉プレゼントセールが開催されておりますよ。今年は少し早めに11月12日からもうスタートしております。12月15日までが応募期間ですからね。それでは細かくセールの概要をご案内してまいります。今回はなんと賞金総額が500万円とドドンとアップ。そしてもう一つ、今年はなんと当選本数もアップしてるんです。1等が1万円が10名様、2等3000円が200名様、そして3等がすごいんです。1000円分ですが4300本も用意しました。合計すると4510本の当選が用意されております。このハガキ全部で5万枚しか刷ってませんからね。なんと10名様に1人、10人に1人当たるお年玉セールとなっております。応募方法は店先に吊り下がった黄色いバルーンが目印、このお店でお買い物をしていただいて、お店でハガキをもらったら街の中にある応募ボックスですね、16箇所用意されています。こちらにご住所、お名前、郵便番号を書いて応募ボックスに入れてください。当たると何等が当たりましたよっていう風に戻ってまいりますからね。お正月明けお年玉を楽しみに待っていてくださいね。今年1年築地に足を運んでいただきましてありがとうございました。そして年末最後、もう一度運試しに築地に足を運んでくださいね。お待ちしております。ありがとうございました。それにしても賞金総額500万円、当選本数4510本ってすごいですよね。今回のお年玉プレゼントセールはなんと約10名に1人の確率で当たるんだそうですよ。私も早速築地へ買い物に行ってみたいと思います。気にはなってるけど築地に行きそびれてるというそこのあなたも、この機会にぜひ足を運んでみてくださいね。それでは築地場外市場への交通アクセスのご案内です。地下鉄をご利用の場合、東京メトロ日比谷線築地駅、都営地下鉄大江戸線築地市場駅からともに徒歩1分ほどです。車でお越しの方は築地場外市場に併設されている築地川第一駐車場のご利用が便利です。駐車場は24時間営業、30分200円でご利用いただけます。なお、イベント開催時や土曜日は混雑しますのでご注意ください。今回ご紹介したイベント情報や築地場外市場の情報は公式ホームページでもご覧いただけます。イベント情報以外にも築地場外にある約400店舗の詳しい紹介や築地マップ、市場開催日のカレンダーなど築地情報満載のホームページです。鮮度抜群の食材から調理器具まで食べ物に関するものなら何でも揃う東京の台所築地。毎日のお買い物やお食事にぜひご利用ください。このコーナーのお相手は中央 FM ナビゲーターの南谷麻子でした。築地場外市場インフォメーション、一般財団法人中央区都市整備公社の提供でお送りいたしました。